基本町田セルビア全てを失いそう。町田は J2 に降格するトスに1対2と敗れ5試合勝利なしとなった。前半20分にトスの17歳 FW 鈴木大長谷に先制ゴールを許したが、後半21分には CK のこぼれ球を DF ドレシェビッチが見事なボレーで決めて同点に。しかし同39分 CK からトス MF 寺山翼に決勝ゴールを許した。これで首位神戸とは勝ち点差7に。残り3試合を全勝しても神戸が1勝でもすれば届かない状況に。次節の FC 東京戦に勝利しても神戸が東京 V 戦に勝利すれば優勝の可能性が消滅する。試合後の会見に出席した黒田剛監督は痛恨の敗戦を厳しい表情で振り返った。連携のミスから前半に失点を食らってしまって試合を難しくしてしまった。後半追いついてからはやはり強いチームはそこから一気に伸び込むというのが上昇チームの一つの思考としてまたは習慣として現れるべきものだと思うのですが、そこでゲームが一つ落ち着いてしまったところは大いに反省すべきだと思いますと語った。残りは3試合、優勝は非常に厳しい状況となったが、指揮官はサポーターへの感謝を表現し選手たちには最後の奮闘を求めた。今日は町田から約400名のサポーターに足を運んでいただき90分間超えを枯らすことなく応援してくれた。その声援に比べたらまだまだ我々は頑張りが足りない。その声援をもっと胸に感じ責任を持ってピッチ上で奮闘していかなきゃならないと選手にも話をしました。順位は3位を維持していると思いますけど、ここでもう一踏ん張りして上を追走していけるようにと話した。いえい、ボールに水をかけない、ボールの水を吹かない。てか J2 から来て初年度3位って相当すごいぞ。コーナーキックから勝ち越した時はガッツポーズ出たわ。青森山田が負けるのが痛快。プロ初監督就任でクラブ史上初の J2 優勝を果たした昨今話題の黒田でも J1 初年度のクラブを J1 初年度の監督が J1 初優勝はできないか。普通ならチームも監督も偉業を称えられてなんぼなもんなんだが、内観戦ケチがつきすぎてる。数字だけで偉業とか言えないよ。内容次第 ACL で敵地で同じようなサッカーできたら褒めてやるわ。この勢いだと ACL 圏外になりそうです。優勝どころか J1 初昇格、クラブの最高順位更新すら危うくなってきた。でも3位までに入れば ACL なんじゃないの。3位もヤバそうなんで。4位の鹿島とは勝ち点3差で得失点差で負けてるから来節にも抜かれかねません。鹿島は試合消化数1試合少ないし最終節直接対決だから面白そう。もう町田は勝敗よりタオルと水がどうだったかしか興味湧かない感じです。ACL でボールに水かけたら国際問題になりそうで怖い。ACL でやる度胸あったら認めてあげるけど、やらないなら J リーグでもやるなよって言いたい。今見ると特徴のない普通のチームになってるよね。勝ってるうちは良かったけど徐々に対策されて勝てなくなるとこんなのプロがやっていいサッカーじゃねえなって選手も思い始めたかな。選手個人レベルでキャリアアップできるサッカーじゃないよね。これだと思うわ。選手たちもプロなんだからついに気づいたと思う。代表に結構選ばれてますがな。J リーグはやっぱおかしいわ。新参者と久しぶりの J1 の町田。ベルディが上位一方でちょっと前まで天下取ってた神奈川にチームが下位優勝候補、レッズはあのざまだし。各クラブの規模から考えたら試合数が多すぎると思うわ。リーグ、ルヴァン、天皇杯、ACL。黒田は町田の次どこに行くんだろうな。J リーグからオファーあるんだろうか。テレビでやってたから初めて見たけど町田ってそんなに強くないような。批判されておとなしくなったん。青森山田系脳筋サッカーって攻略されると勝てなくなる。こういうチームがあっても EJ を盛り上げてくれたと思うわ。確かに今季は町田がいたらから余計盛り上がったよな。その功績はだいぶでかいな。来年もこのままのスタイルで行ってほしい。今更お行儀よくしてもどうせ叩かれるんだから突き抜けてほしい。典型的なハリウッドのヒール役なんだよな。もっと憎たらしくてもいいくらい。最後ボロボロになったな。今回紹介した記事や引用した内容については概要欄に記載しています。気になる方はぜひチェックしてみてくださいね。当チャンネルは小ネタやネット反応集やサッカーの最新情報を紹介しています。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。いいねやコメント大変励みになります。サッカー談義に花を咲かせましょう。